客のマナー違反。一部の中国人が立ち入りが禁止された花畑に入って写真を撮影。見かねた従業員が注意をすると、初めて来たから知らなかったのよ。もう二度と来ないわ。最後は逆切れ。中国人が立ち去った後、花は無残な姿になっていた。